3時間前から準備してきました。同じ気持ち探してる世界中に広がる。今水図サービスエリアでちょっと休憩して、パーキングエリア、パーキングエリアで休憩して、今再出発したので、じゃあ勝手に質問コーナーしましょう。目玉焼きは何派、何をつける派？醤油。あちなみに奈々さん家で目玉焼きが出るとソースになってます。メンバーしか知らない。出会ってから今までで印象が変わったメンバーは誰か？かのんさん、あやちゃん、あやかさん。おー、あやかさんすごいふわふわしてるんですけど、中にちゃんと芯がある。あやちゃんがすごい舞台上とかステージ上では結構スーンとしてるイメージだと思うんですけど、結構ふざけたりとか、ふざけてるな。私とあやちゃん、金田一少年の事件簿のドラマがめっちゃ好きなんですけど、それでよく金田一の真似をして2人で遊んでます。カナさんはめっちゃおふざけキャラじゃないですか。だけど意外にめっちゃお姉さんなところもあるっていうか、めっちゃ面倒見がいいところで、おーってギャップがある。もし一緒に住むなら誰がいい？そらちゃん、まやさん、ナナさん。おー、そらちゃんは同じ年齢が近いのもあるし、話しやすそう。あとお菓子作ってくれそう。ラーメン連れてってくれそうなので、まやさんにしました。ナナさんは何でもできそうじゃないですか。家事とかも安定した生活が送れそうだなと思ったので確かに私たちが養う側ではなく養われる前提というか協力しますよ。じゃあなりたいです。薄力音楽で元気に。私たち薄力アイドル部です。今回私皆さんの後ろカメラ持ってついていきますけども、はい、動画のエンディングで福井君が4人じゃなくなってる可能性もある。やばい。しかも誰も気づかない。気づかないまま帰ってこない可能性もある。怖い。で動画見たらいない。あれ？なんかYouTuber を巡るストーリー性もあるということで、まあ、私も YouTuber ですから、もしかしたら私が帰ってこないかもしれない。ちょっとどうなるのか分かりませんけれども、それでは気合い入れて行ってみましょう。
YouTube をもう一度ご覧になりたいあそこの部屋でバッて音聞こえてもう後ろも見せるなんか木の根元木の根元あった終わりました。一文字間違えてたんですけど、うん、なんとか終わることができたので、うん、呪い消しました。イエーイ。途中で2人の声聞こえてちょっと安心して途中さやの怖すぎて指つって動かない動かないって言ってもちゃう。まあ何はともあれゴールということで、はい、おめでとうございます。ありがとうございました。